じゃあ、皆さん、プリントみんな持っていますか？父と子と聖霊の皆によって神様、私たちはね、この言葉聞きたいです。とも聞かせたいです。よろしくお願いします。マリアさん、一緒にお祈りください。主クリストによって。昨日言ったように、この研修会のテーマは、愛する弟子の霊性です。昨日私はその愛する弟子の賜物について話しました。ご生体の奇跡の賜物、マリアさんの賜物、ペトロの賜物、また識別の賜物。そのような弟子は世の終わりまでいつもいる恵み。昨日私はその第一の賜物について話しました。それはゴムスの意味でした。そして明日私はマリアさんについて話しました。今日は私はペトロと識別の賜物について、その真ん中の賜物について話したいと思います。ペトロと識別の賜物は、それは教皇様に対して尊敬する恵みだけではなく、聞いて従う恵みもあります。けれども、教皇様より教会に対して素直な従順です。その恵みです。教会は旧約聖書の言葉です。カハル、ヘブル語でカハル。カハルは日本語に入った時に教会になりました。けど意味は神のための集会。ですから未来の教会は正しい言葉を作るんだけど、私たちを知る会じゃない。私たちは神のための集会です。それは教会の意味です。本物の意味です。ですから、それに対する素直な従順の賜物を愛する弟子が持っています。今日はその2つの賜物を説明するために私はこのプリントを作りました。神の導きと聖霊の願しを知ることについてです。導き、私たちいつも神様導き欲しいんです。どういうふうにもらうでしょうか。それはバスの押すことによって自動販売機と同じように返事をもらう方法ではありません。導きをもらう方法、普通夫婦のようです。一緒に歩くことによってその相手の望み、気持ち分かるでしょう。ですから、イエス様と一緒にいることによって、私たちイエス様の気持ち、だんだん感じるようになります。私はカリスマ最初に入ってからすぐ、じゃあ神様何を望みますか、何を望みますか、心で聞いていました。だんだん感じるようになりました。私は質問して、返事はすぐ戻ります。その感じです。イエスと一緒に歩くことによってです。ですから、導きをもらうのは、そのために試行錯誤が必要です。これは神様からの感じでしょうか。これは私だけからの感じでしょうか。ですから、時々私たちは変なことをしなきゃならない。私は日本語学校の時に一人の男性、英語の祈り集いのメンバーでした。彼は、昨日私は神様の声を聞きました。こう感じた。彼はマクドナルドの前に立って5分ぐらい待ってくださいと言った。私はマクドナルドに行って外に立っていました。それ神様かどうか分かりませんけれども、
そのようなことしなきゃならない。自分のこれは神様ならしてみましょう。その結果を見ることによってわかる。時々そのような無意味ことも神様は何かの理由で頼みます。一人のシスターがアメリカから日本に来ました。彼女、マリアさんの役割について深い理解を持っていました。そして彼女は日本に来て、メフ、お酒のメフで話をした。15人に、その後神様は、今書いてもいい。彼女は、どうして日本に来ましたか？神様確かに導きました。15人に話すためにだけ、その一人は録音して私にくれた。私を通して全国に行っています。本人もわからない、そのこと。その明日マリア様の伝えたことを伝えたいです。ですから、導き、これは神様ならしてみましょう。そのもらうために神に従いた心必要でしょう。そして神様確かに私を導いていることもうそれを信じること必要です。時々邪魔あるでしょう、妨げあるでしょう、自分の中に忍耐がないこと、早く聞きたいです、どうして返事を伸ばしたいでしょうかとか、自己中心こともあります。自分の才能のうぬぼれ、私は短物になります、聞かなくてもいいとか。神様は私たち一人一人のために計画があります。唯一の計画。それを果たすために神様いつも助けています。ですから聞く耳が必要です。普通の信者はこれがいいか悪いかだけ考えます。神様はそれじゃなくて、このいっぱいのいいことで神様は何か教えたいです。これがいいことじゃない、これいいことです。悪魔の働きは一番いいことの代わりに二番いいことを選ぶように働きます。その問題。イエス様はシスター・ファウスチーナにそのことを言いました。あなたたちはいいこといっぱいしているけれど私が望むことを全然していません。その問題です。ですから識別が必要です。時々神様パウロはこう書きました。あなたがそのうちに働きかけてご自分の良しとするところを望ませ実行に移させるのは神です。神様は私たちを通して働きたいです。私たちは何もできない。神様は何でもできる。私たちと一緒に。昨日言ったように、洗礼の約束の一つは、私は一人で何も決めません。いつも神様と相談しながらする。一人で何も決めない私たち。洗礼の時約束です。ですから、神様に導きといつも頼めば、私たちはそれを体験します。プリント、神様の望みを知ることできるでしょうか？もちろんできる。いろいろな言葉書いてあります。例えば、何が主に喜ばれるかを吟味しなさい。私たちはあなたがそのために絶え間なく祈り、このように願い求めています。霊的なあらゆる知恵と洞察によって、あなた方が神の御胸への深い知識を身につけ、主にふさわしく生活して、すべての点で主に喜ばれるものとなりますように、またあなた方がすべての良い行いを通して実を結び、神を深く知るこ
ことによって大きく成長しますように。私の言葉にとどまるなら、あなた方は誠に私の弟子である。その弟子の定義ですね。イエスの弟子は言葉にとどまる人です。あなた方は真理を知り、真理はあなた方を自由にする。この世と調子を合わせてはいけません。いや、むしろ神の御心は何か、すなわち何が良いことで神に受け入れられ完全であるのかをわきまえ知るために心の一心によって自分を変えなさい。耳のある者は御霊が諸教会に言われることを聞きなさい。ですから神様私たちと唯一な親しい交わりの関わり欲しいんです。神様ご自分の愛と導きを体験してほしいです。聞けば聞くほど分かるようになります。基本的なことについてだけじゃなくて、買い物の時、これを買ってほしいですか、どうですか。神様、いや、もっと高いものを買いなさいと言います。時々もっと安いものを買います。その時も必要です。自分で何も決めません。ですから、神様の望みを知ることができる、聞けば。そして神様導きの方法です。どういうふうに神様私たちに話すでしょうか。その導きはいろいろな方法ありますけれども、私は2つに分けました。普通の方法と神秘的な方法。ですから私たちは導きをもらうために、私たちを導くために神が使ってくれるすべての方法に対して心を開けなければなりません。すべての方法、好きじゃない方法に対しても心を開けなければならない。神様いろいろ方法で私たちに話しています。毎日。先に普通の方法。普通の方法を私は2つのグループに分けました。基本的な導き1ページと特定の導き2ページ。普通の方法の第一基本的な導きはもちろんそれは聖書です。読みます。聖書はすべて神の霊の導きのもとに書かれ、人を教え、戒め、誤りを正し、義に導く訓練をする上に有益です。こうして神に仕える人はどのような良い技をも行うことができますように十分に整えられるのです。ですから聖書を読めなければなりません。特別に注釈書を持って意味がいろいろあります。神様の言葉が深い意味あります。この質問を持ってある文章を読めば返事もらいます。別の質問を持って同じ文章をもらえば違う方で神様話します。神様は深い意味を全部の文章に入れました。生きている手紙です。一つの意味だけではない。日によって意味が違います。質問によって。ですから聖書を通して神様は私たちを導きます。そして教会を通して神様を導きます。私たちは神に属するものです。神を知る人は私たちに耳を傾けていますが、神に属するしていない者は私たちに耳を傾きません。これによって神秘の霊と人を惑わす霊とを見分けることができます。兄弟たちしっかり立って私たちが説教や手紙で伝えた教えを固く守り続けなさい。説教は伝統ですね。伝統。手紙は今聖書。2つの方法で
神様私たちに話します。ですから、霊的な教会の話を聞けなければならない。説教だけではなく、いろいろなテープあるでしょう。聖人たちの話、本とかあります。ですから私たちはその導きをもらうために、神様が教会を通して話していると認めなければなりません。もし私たちはあんまり聞きたくないなら、その導きをもらえません。神様は教会を通して話しています。自分の民、選んだ人々を通して話しています。罪人いっぱいいるのに、教会誰でしょうか？それは教皇様と一つになっているすべての司教、司祭の信徒です。時々神様、教会、教皇様を通して話します。時々司教、司祭を通して話します。時々信徒を通して話します。例えば、イエズス会、誰がそれについて誰でしょうか？イグナツィオ・ローラ。彼は司祭でしたか？いえ、信徒でした。作った時、フランシスコ会も、詩人のフランシスコは全然司祭にならなかった。その2人の信徒は、フランシスコ会とイエズス会創立した。ですから神様は信徒を通して話します。現代は神様はたくさんの信者たちに予言の賜物を与えています。ですから教会の指導者たちは司教様たちじゃない。この監督者だけです。教会の指導者たちは聖人たちと預言者たちです。そして教会にはまた共同権あります。教会の共同天皇の役割は聖霊に聞いて識別することです。聖霊ならそれを私たちに伝えることです。教会の教えの基礎は聖霊が私たちに啓示されたものから来るでしょう。けれども2000年の間、教会は神学的な考察に基づいている他の教えも得るようになりました。ですからカトリックの教義の中には小真理の間に順位が存在します。信仰の基礎に関係によって違います。読みます。これはカテキズムの言葉。カトリック教義の小真理とキリスト教信仰の基礎との関係は集中異なっているものですから、それらの小真理の間に秩序、すなわち順位が存在します。ですから、ある教えはとても重要です。ある教えはそんなに重要じゃない。ですから私たち教会を通して神様の言葉を聞きたいなら、どういうふうに教会はそれを強調しているでしょうかと探さなければならない。教会は5つの書類で教えを出します。第1の書類、第2の書類、第1の書類と第2番目の書類は信仰に関する言明と信仰に属する事柄についてです。基本的なことです。ちょっと今のそのページ読みましょうか。私たち教会の教えを理解するために、教会はその教えを区別しています。3つのグループに。信仰に関する言明と信仰に属する事柄。2番目のレベルは共通の教え。3番目のレベルは神学的意見です。信
信仰に関する言命と信仰に属する事柄は不病です。というのは絶対に正しいです。決して誤らない教えです。けれどももう2つは共通の教えと神学的意見はそれは不病ではありません。変わることができる。そして今前に言ったように教会は5つの書類使います。その教えを出すために。第1と第2の書類はそれは不病の教えです。第3、第4、第5はそれは共通の教えと神学的意見と教会の秩序のためです。ですから私たちはもし私たちの考え方は共通の教えと違うなら問題はない。その教えは変わることができます。例えば女性が司祭になることができない教え。15年前にそれは5番でした。5番の種類。一番低い大切な種類。今だんだん3番目になっている。まだ不病の1と2に入っていない。ですからその教会の教えを後で教会を変えることができる。ですから同じぐらいのレベルではない。ですからあなたは違う考え方であれば問題はない。もし共通教えと違うことなら。そしてけれどももしそのところでもそれは聖霊が今話しているから従う方がいい。こう書いてあります。読みます。信仰に関する言命と信仰に属する事柄は神から掲示された教義や共同職が決定的な形で宣言した教えです。共通教えはある意味で啓示から与えられた原則との整合性に基づいている教えですが、信仰に関する言命と信仰に属する事柄としての確実性を持ちません。したがってもしある意見が教会の共通の教えと異なるというだけなら、教会はそれを一つの神学的意見とみなし、さらなら神学的探求を許します。ですから、その区別理解しなければなりません。けど共通の教えでも神様は従ってほしいんです。なぜなら修道士たちの言うことを聞き入れ服従しなさい。この人たちは神に申し述べるものとしてあなた方の魂のために心を配っています。じゃあそれは基本的な導きです。普通の方法として。そして普通方法としての特定の導き。第一の特定の導きは自分の心と霊の動きと促しを通してです。例えば平和、喜び、嬉しさ、満足、クリストの平和があなた方の心を支配するようにしなさい。この平和に預からせるためにあなた方は招かれて一つの体とされているんです。その平和、後にそれを説明します。逆は心の悲しみ、不安、落ち着かない心、心配、気遣い、憂鬱。すべて善を行う者には平和が与えられ、すべて悪を行う者には苦しみと
悩みが下ります。ですから神様は私たちの中に住んでいらっしゃいます。神殿として私たちの霊の中に入っています。私たちの霊の中の動きは神様です。神様に聞くために一番深いところに聞かなければなりません。神様は人間のすべてのことを通して働いています。私たちの体、精神、感情など。ですから私たちは自分の感情にも聞かなければなりません。自分の体にも聞かなければなりません。神様はそれを通して話しています。一番深いところは霊です。その中にも入って聞かなければなりません。ですから、識別のために人間の中のすべての種類の動きを尊重しなければなりません。私たちの使命はいつも聞くことです。自分の中に、また周りに、神様何をなさっているでしょうか、何を望んでいるでしょうか、それをしたいです。聞かないなら疲れるようになります。それは自分の心のと霊の動きに促しの識別。聖イグナツィオ・ローレの識別のきれい後に皆さんに説明します。そして2番目の特定の導きは生化された知性を通してです。私は私の律法を彼らの思いの中に入れ、彼らの心に書きつける。神様私たちの知性を通しても私たちを導きたいんです。私たちの考え方を神様の考え方に変えたいんです。ですから一つのやり方は賛否両論を書くことです。このどちら神様の望みでしょうか。じゃあ行く理由はこれです。行かない方の理由はこれです。祈りながら書きます。だんだん一つは長くなります。一つ短くなります。祈りで知性を使って全部に聞きながら。そして3番目の特定の導きは状況を通してです。ご意志によってこうと決められたことに基づいてすべてのものに活力を与えておられる神の計画通りにすべてのことが行われます。パウロと預言者たちにとって神様はすべてのことを導いています。もちろん自由意志のせいで神様は望まないこともそれが起こるでしょう。神様は基本的に導いています。多分みんな体験しているでしょう。神様何回もあなたの生活に介入しています。何回も。ちょうどその時に着いた時その人が来ました。ちょうどその時この電話が来ました。など。神様毎日に何百回介入しています。私の生活の中で。ですから何か神様の望むことなら神様はそれが起こるようにその状態をその状況を整えます。自動車のためにお金が必要なら突然その金がもらえます。何かの方でとか。ですから私たちは自分のことを神様に完全に明け渡したら神様は自分の私たちの生活の全部の状況を基本的に支配しています。私たちを導いたり守ったりするために。間違いをしてもいい。2番、ローマ8章28節。神を愛する者たち、つまり
ご計画に従って召された者たちには万事が益となるように共に働くということを私たちはしています。ですから間違っても神様善に変えることができる問題はない。で、時々神様が悪が状態を支配することを許します。私、パウロは一度ならず行こうとしたのですが、サタンによって妨げられました。時々神様特別な理由で悪がその状況を支配することを許します。もしこれは神様の望みだと分かってから後でその状況が変われば普通それは神様ではありません。例えばその日の夕方になってイエスは向こう岸に渡ろうと弟子たちに言われた。そこで弟子たちは群衆を後に残しイエスを船に乗せたまま漕ぎ出した。他の船も一緒であった。激しい突風が起こり、船は波をかぶって水浸しになるほどであった。しかしイエスは友の方で枕をして眠っておられた。ですが状況が後に変わっても構いません。私が話している状況はその神様の望みを探す時の状況。後に悪はその反対するように働きます。ですから一つの乗り方は神様これはあなたの望みなら全部のドアを開けてください。起こるように。これあなたの望みじゃないなら全部のドアを閉めてください。起こらないように。4番目の特定の導きは無意識を通してです。これ不思議です。無意識。分からなくても神様は私たちを導いています。例えばルーツの話読んだでしょう。旧約聖書の話です。彼女の姑ナオミと主人がと息子2人が外国に来ました。そしてそっちに住んでいる間、2人の息子は外国人の奥さん結婚した。そしてそっちにいる間、滞在している間、ナオミの主人と2人の息子死んだ。ですから、ナオミは2人の息子の奥さんたちに帰ってもいい。ルーツは1人でした。あなたの神は私の神、あなたの土地国は私の国。ナオミとルーツは2人でイスラエルに帰りました。不思議の方で偶然に親戚のブドウ畑に入って、そしてブドウ畑の一番上の人が、家主が彼女を見て好きになって結婚した。そのことでルーツはダビデ王のひいおばあさんになりました。イエスの先祖の話です、ルーツ。モアブの女ルーツがナオミに畑に行ってみます。誰か恋を示してくださる方の後ろで落ち葉を拾わせてもらいますと言うと、ナオミは私の娘を言っておいてと言った。ルーツは出かけていき、借り入れをする農夫たちの後について畑で落ち葉を拾ったが、そこはたまたまエルメリクの一族のボアズが所有する畑であった。ボアズと結婚した。無意識で神様は彼女を導きました。イエスの先祖になるように。シミオンは霊に導かれて神殿の境内に入ってきたとき、両親は幼子のために律法の規定通りに生贄を捧げようとしてイエスを連れてきた。
彼を霊に導かれました。けどアンナは違う。その時、アンナという女預言者が近づいてきて、神を賛美し、エルサレムの救いを待ち望んでいる人々のみんなに幼子のことを話した。無意識で神様はアンナも導きました。ですから私たちは分からなくても、もしあなたは神様に従いたい心があれば、神様は導きます、いつも。あなた方のうちに働いて、御心のままに飲ませ、行わせておかれるのは神であるからです。ですから信頼する方がいい。それは第一の方法です。普通の方法。今から神秘的な導きの方法です。聖霊の声、読みます。サムエルは神の箱が安置された主の神殿に寝ていた。主はサムエルを呼ばれた。サムエル、サムエル、サムエルはここにいます。と答えてエリのもとに走って行き、お呼びになったので参りましたと言った。エリはこれは3回起こりました。やっとエリは分かった。エリは少年の呼ばれたのは主であると悟り、サムエルに言った。戻って寝なさい。もしまた呼びかけられたら、主よお話しください。しもべは聞いておりますと言いなさい。ですから話すことできる。耳で聞く話、声で。すると霊がフィリポに追いかけて、そのバッシャと一緒に行けと言った。兄弟たちが本当にそれに聞いていました。ペテロがなおも幻について伺い込んでいると、霊がこう言った。3人の者たちがあなたを探し来ている。立って下に行き、ためらわないで一緒に出発しなさい。私があの者たちをよこしたのだ。ですから、神様は私たちに話したいです。声は時々耳で聞く声。普通、はっきりした言葉で、心で話す言葉です。去年私はセミナーの時、それについて私に話したでしょう。例えば、私、日本語学の時に私はある日病気でした。誰か電話した。来てください、来てください。と言っていた。私は、神様、どうでしょう、行ってほしいですか。行けなきゃないと感じて、そして起きて駅で待っていた。神様癒してくださいと言った。突然声をはっきりした言葉で聞きました。私はあなたを癒した。突然なった。はっきりした言葉で45年の間4回聞いた。その声。はっきりした言葉で。そして私は六本木のノレンツドイのリーディにありました。英語のグループ、日本語学の時。そしていつもリードの使命は自分の考えで導きません。聖霊は導きはずです。次は何ですか、次は何ですか、次は何ですか。誰かが自分のことを入れたら、ごめんなさい、まだまだなってないです。と言わなきゃならない。私は、次は何ですか、何ですか。次はこの人を聖書を読みます。そしてその後この人が意見で話します。その後この人は聖歌を歌います。これが起こる前に起こっていた。ですから聞けば聞くほど聖霊が話すことができる。それは声じゃない、その促しで何か知る恵みです。そして去年私はこれも
分かち合いました。あるプロテスタントの牧師さんが自分の家に行った時に信じから電話が来ました。来てください、来てください、俳句がお願いします。彼は俳句自動車に乗って出かけた。そして途中で遠いところでした。途中で住所忘れちゃった。地図もなかった。どうする？聖霊導いてください。感じて左、右、ここ。ちょうどその信じの前に着きました。私は、じゃあ彼はできるなら私もできる。ちょうどその年は私のいつもクリスマスの時家族のためにプレゼントを買いました。みんなのために買ったけど母のためだけまだ買うことできませんでした。今日は送らないなら間に合わないと思った分かった。そして私は聖霊導いてください。私は自動車に乗ってどここのパートかなと感じた。そして今想像だけ見ることができるその場所。そしてエスカレーターは左の方でした。エスカレーターに乗りなさいと感じた。乗って2回、いいえ、3回、いいえ、4回、いいえ、5回、はい、降りて、まっすぐ、右、ここ。一番素晴らしいプレゼントがありました。聞けば聞くほど、聖霊に導くことができる。私たちの約束された恵みです。それは聖霊の声と神秘的な方法。2番目は予言。その頃、預言する人々がエルサレムからアンティオキアに下ってきた。その中の一人のアガポという者が立って、大飢饉が世界中に起こると霊によって予告したが、果たしてそれはクラディオス帝の時に起こった。そして彼らが主を礼拝し断食していると聖霊が過ぎた。さあバルナバとサウルを私のために選び出しなさい。私が前もって二人に決めておいた仕事に当たらせるようにためにそこで彼らは断食しているのに二人の上に手を置いて出発させた。ですから預言を通しても神様導きます。去年の私の分かち合いは40数年前にトスカでした。私はカリスマ冊子の英語の黙想会に預かっていました。司祭たち、シスターたち、信者たち一緒でした。30、40人ぐらいでした。そしてある日私は感じた。今講師が話していることについて立って祈りなさい。私ははい分かりました。そして待っていた。促しのためにいつ立って祈るか。そして午前は終わって午後になった。午後が終わってなかった。夜晩の行事あってなかった。私は神様そう言ったでしょう。ですからどうしてでしょうか。そうお水をいて祈っていた。ちょうどその時一人のシスターが来ました。そのシスターはあなたのためにメッセージもらいました。欲しい聞きたいですかそしてどうぞどうぞどうぞ置いてもいいですかその頃。そして私はどうぞどうぞ。そして彼女はフランク私の前。フランクどうして今朝あなたは立って祈りませんでしたか。今まで私はいつそれをするか促しを耐えました。もう必要じゃない。自分で決めなさい。彼女は何を言っているか全然わからなかった。そう預言の賜物を通して神様導きます。いろいろな方で慰めるため、導くため、守るため、なる。3番、幻。それを
パウロは幻を見た。その中で一人のマケドニア人が立って、マケドニア州に渡ってきて、私たちを助けてくださいと言って、パウロに願った。パウロがこの幻を見たとき、私たちはすぐにマケドニアへ向かって出発することにした。ですから、あなたの若者は幻を見ると預言者ヨエル言ったでしょう。出発すると語らい、出現と語らい。語らいははっきりした言葉です。ここ中に。ダマスコに近づいていた時のこと、真昼頃、突然天から強い光が私の周りを照らしました。私は地面に倒れ、サウル、サウル、なぜ私を迫害するのかという声を聞いたのです。主よ、あなたはどなたですかと尋ねると、私はあなたが迫害しているナザレンのイエスであると声がありました。一緒にいた人々はその光は見たのですが、私に話しかけた方の声は聞きませんでした。ですから、出現を通して、200年前からマリアさんとイエスさん何回も現れたでしょう。明日それについて話します。天使を通して、私が仕え、礼拝している神からの天使が昨夜、私のそばに立ってこう言われました。パウロ、恐れるな。あなたは皇帝の前に出頭しなければならない。神は一緒に公開しているすべてのものをあなたに任せてくださったのだ。ですから皆さん、元気を出しなさい。私は神を信じています。私に告げられたことはその通りになります。船も沈んだみんな海に泳いでいたその時、神様、天使を通して心配しないでと言いました。そして夢、このように考えていると、主の天使が夢に現れていたダビデの子ヨセフ、恐れず、妻マリアを迎え入れなさい。マリアの体の子は聖霊によって宿ったのである。あなたの老齢の人々は夢を見るという言もありました。ですからそれは不思議な方です。ですから神様の言葉を聞くために全部の方で聞けなきゃならない。全部。だんだん聞くようになるでしょうけれども、聞く前に準備が必要です。これは3番。聞くことと識別すること。先に祈らなければないことあります。神が望まれることを知るように、何が主に喜ばれるかを吟味しなさい。何が神の御心であるか、何が良いことで神に喜ばれ、また完全なことであるかをわきまえるようになりなさい。ですから、もし私たちは心を閉じているなら、このことに対して例えばこの可能性があれば私はそれに対して心開かれているでしょうか。これは私に対して罪です。けども神様が望む可能性あるかもしれません。それに対して私の心開かれているでしょうか、その可能性。不思議です。ですから神様のやり方は人間のやり方と違うから、私たちが欲しくない、好きじゃない、悪いと思うことも神様時々
使いたいです。何かのために。そう、神様が望まれることを知るように祈るのであるまい。神が見られるように見るように祈るのであるまい。私の思いはあなたたちの思いと異なり、私の道はあなたたちの道と異なると主は言われる。天が地を高く超えているように、私の道はあなた方の道を、私の思いはあなた方の思いを高く超えている。神、イエスの母、マリアのように聞くように、マリアはこれらの出来事をすべて心に収めて思い巡らしていた。深く考えること、祈りのうちに考えること。神様のことなら、自分のにとって賛成することできなくても、それをしなければならない。ラズロとマルタの姉妹である妹であるマリアのように聞くように。一行が歩いていくうち、イエスはある村にお入りになった。するとマルタという女がイエスを家に迎え入れた。彼女にはマリアという姉妹がいた。マリアは主の足元に座ってその話を聞いていた。マルタはいろいろなもてなしのため忙しく立ち働いていたが、そばに近寄っていった。主よ、私の姉妹は私だけにもてなしさせていますが、何とも思いになりませんか。手伝ってくれるようにおっしゃってください。主はお答えになった。マルタ、あなたは多くのことに思い悩み、心を乱している。しかし、必要なことはただ一つだけである。マリアは良い方を選んだ。それを取り上げてはならない。マルタの問題は、もてなしの賜物ありました。ですから、いつでもその賜物を使いたいです。ダメ。いつあなたの賜物を使うか、識別しなきゃならない。その問題です。マリアは聞いていました。私は教会に入るときに探します。しなければならないこといっぱいあります。会社にこれ必要、これ必要、これ必要、これ必要。じゃあ、その10の必要なことでしてほしいことを教えてください。してほしくないことをすれば誰かの邪魔になります。ですから私だけするはずのことを教えてください。それ必要です。自分の賜物あるのに、この時は神様時々使いたいです、時々使いたくないです。他の人を通してするはずです。私はすれば邪魔です。神様の計画の邪魔。その人の成長の邪魔。ですから、マルタはその問題でした。賜物あったけれども、識別しなければならなかった。イエス様は簡単なお弁当だけ欲しかった。彼女はごちそうを作っていました。心を乱していたというか、それは誘惑です。私たちが神様が望むことをしないように、悪霊たちが私たちに仕事を与えたいんです。ある人が教会を作っていました。イエス様が来て、この壁にこのポストつけてくださいと言って、ごめんね、あなたのために教会作っています。時間がない。手が空っぽ必要です。イエス様が望む仕事するように、忙しいなら、やりすぎているなら、イエス様の手を使うことできない。
知恵のため祈らなければならない。あなたが中で知恵のかけている人がいれば、誰にでも惜しみなく咎めたってしないでお与えになる神に願いなさい。そうすれば与えられます。イエスの心を持つように、クリストイエスを抱いたと同じ思いを抱きなさい。私の願いではなく、心のままに行ってください。言ってください。心を込めて神の導きに従うように、あなた方は私を愛しているなら、私の掟を守るはずである。私が命じることを行うなら、あなた方は私の友である。ですから、起きて、イエス様はその言葉を使いましたが、ユダヤ人たちのために愛を命令することはできません。愛は招きです。またこの命の取り扱う説明書です。ですから、神様を招きます。私は時々まずテレーズのシスターたちに黙想会を指導します。全部種類にはイエス様の十字架あります。十字架の上にはイエスの言葉が書いてあります。乾いている。乾く。それは水のためじゃない。あなたの愛のために乾いています。あなたの愛してほしいです。乾く。その意味、イエス様はマザー・テレサに教えました。じゃあ、それは準備。先にそのために乗る方がいい。その後、導きを探して、後にある方について話したいと思いますけれど、もらった導きを聖書と教科の教えと比べなければなりません。天使、たとえ私たち自身であれ、天使であれ、私たちがあなた方に告げ知らせたものに反する福音を告げ知らせようとするならば、呪われるがよい。ある宗教の創立者は天使を通して何かもらったでしょう。イスラム教も天使を通してもらったでしょう。モルモン教、天使を通して違うことを教えている。それは天使は危ない。聖書の解釈、何よりもまず心を得てほしいのは聖書の預言は何一つ自分勝手に解釈すべきではないということです。なぜなら預言は決して人間の意思に基づいて語られるのではなく、人々が聖霊に導かれて神からの言葉を語ったものだからです。これはプロテスタントのリーダーたちの問題でした、はじめに。彼らは共通の教えと神学的機能だけ捨てただけではありません。彼は信仰に関する言命と信仰に属する事柄も捨てました。結果は彼らは愛する弟子の賜物を全部失いました。彼らはマリア様、ご生体の遺跡失った。隣国の存在信じません。ですから隣国死んだ兄弟たちのために祈りません。本当に大変。教会の祝福、ご贈ご栄とか、それを全部
偶像礼拝だと思うでしょう。免帳、イエス様は聖人たちを通して約束された恵み、ファスティングを通してとか、彼らをもらうことできない。私はその最初の人、ルーテルですか、アグシニ会のルーテル。彼は死んだ時に突然それが神様の目を持って自分のしたことを認めたでしょう。彼の生活見ればあんまり悪くなかった、いい人でした。何か強情、傲慢あったかな。教会より自分の考え方正しいと思った。そして死んだ時、突然何億人の信者たちからご生体の遺跡を取り除きました。マリア様を取り除きました。本当に死ななかったらもう一度死んだでしょう。そのショックで。ですから本当に大変なことを彼はしました。それは聖書の解釈、自分で解釈することができません。そして特別なケースあります。もしある男性があなたのとこに来てこう言います。ゆうべ天使が私に現れて、そして自分の息子を殺して神様に捧げなさいと頼みました。私は、それ神様ではありません。ある女性が来て、ゆうべ天使が現れて、主人のうちない子供を産むように頼みました。いや、神様ではありません。そして、ある人が来て、天使が現れて、聖書が禁止することを頼みました。いや、神様ではありません。といえば、私たちはアブラハム、マリア様とペトロの霊的指導者になることができません。神様、時々誰も賛成することができないことをある人々に頼みます。不思議なことです。読みます。アブラハム。神は命じられた。あなたの息子、あなたの愛する一人子イサクを連れて、モリアの地に行きなさい。私が命じる山の一つに登り、彼を焼き尽くす捧げ物として捧げなさい。マリア、あなたは身ごもって男の子を産むが、マリアはこの言葉に戸惑い、どうしてそのようなことがありましょうかと言った。ペトロ、そしてペトロよ、身を起こし、ほふって食べなさいという声がした。しかし、ペトロは言った。主よ、とんでもないことです。清くないもの、汚れたものは何一つ食べたことありません。そしてダビデも、あなた方はダビデとその備え物、友の者たちが空腹だったときに、ダビデが何をしたか読んだことがないのか。ダビデは神の家に入り、祭司たちの他は自分もその友の者たちも食べることが許されていない備えのパンを食べたではないか。ですから、これは不思議なことです。彼らは誰かのアドバイス頼んだらみんな反対したでしょう。ですから、この可能性はいつもあります。ですから、イエス様は法律より愛は一番重要と何回も教えました。どの法律より、社会の法律、宗教の法律より愛は第一です。神に対する愛、人に対する愛、また自分自身に対する愛。そして、人々はいつもイエス様を批判したでしょう。あなたはいつも安息日破っていますから。彼の返事はだいぶは
神様はいつも24時間働いているでしょう。神様働くことをやめたら突然全部めちめちになるでしょう。神様働くから私もいつも働きます。安息日にも基本的にその返事でした。けど彼はユダヤ人たちが深く分かるようにある例を教えました。あなたたちは自分の法律を破っても罪にならないところあるでしょう。例えば、モーセがあなた方に割礼を制定したので、あなた方は安息日にも割礼を施している。モーセ律法を破られないようにと安息日であっても、人が割礼を受けるのなら、私が安息日に人の体全体を健やかにしたからといってなぜ腹を立てるのか。見かけだけで裁かないで正しい裁きを下しなさい。また祭司は安息日に神殿で安息日を破っても罪にならないと律法にあるのを読んだことがないのか。あなた方に言ってよく神殿よりも偉大なものがここにある。偉大なものはそれは神様の愛です。人間の要求です。ですからイエス様は法律について基本的な原理を教えました。それは読みます。安息日は人のために設けられたのであって、人が安息日のためにあるのではない。ですから法律の目的は何でしょうか。読みます。法は共同体の秩序のためです。すなわち若者を教えるため、また自分の本人や無秩序や悪行を防ぐためです。パウロの言葉、律法が定められたのは正しい人のためではなく、むしろ無法なものや反抗的なもの、不信仰なものや罪人などのためです。ですから、私たちがイエスに従いたければ、従いたいほど、私たちの命、生活全部、イエス様に明け渡せば明け渡すほど、イエス様は私たちにご自分の霊を与えることようになります。これができます。だんだん私たちは神様の望むことを詳しく知るようになります。たくさんの信者たちはそんなに深く考えないでしょう。ですから、彼らはまだ神様との関わりはまだ深くないでしょう。神様の関わりが深くなれば深くなるほど、これは自然になります。あなたは何を望むでしょうか。ですから神様は私たちに教えたいんです。ですから深くない信者たちがいれば、彼らは外面的な法を従わなければなりません。それしかないから。それについて教会はいろいろ教えます。5ページの上、神の御胸を識別することができないクリスト者の場合、その人の良心と教会の教えの間に対立が起これば、その人は教会の教えに従わなければなりません。
神の身分を識別することができるクリスト者の場合、その人の良心と教会の教えの間に対立が起これば、その人は良心に従わなければなりません。その第一の原理はアウグスティヌスだいぶ教えました。なぜなら普通の信者はそんなに深く識別しないでしょう。けれども彼はその成長した信者たちについても伺いました。ですから彼はこう書きました。愛せよ。そしてあなたの望むままに行え。これは他の法律よりも愛は重要です。読みます。神の愛の奥では他の法律よりも偉大です。私が求めるのは憐れみであって生贄ではない。ですから教会の役割は何でしょうか。ヨハネ・パウロ2世はこう書きました。教会はいつもただ良心に奉仕をするだけです。私たちに命令していません。私たちの良心を助けるためだけです。ですから、確実例には誰が何かいい、何か悪い決めるでしょうか。本人でしょうか、社会でしょうか、教会でしょうか。いいえ、イエス様。人の子は安息日の主である。イエス様決めます。時々それは社会と教会と反対することです。そのことを見て、人の子、普通イエス様は自分についてその言葉を使ったでしょう。けどもう一つの意味は、本当の人間。本当の人間は安息日の主である。彼はこの文章を言ったときに自分の弟子たちを守っていました。彼らはブドウ畑を取ってでしょう。弟子たちは取って食べていた。ファリサイ派の人々、見て、彼らはしてはいけないことをしている。イエスもこの時言いました。自分を持っていませんでした。人間を持っていました。人間の要求はどの法律より重要です。とイエス様は教えていた。愛の要求は自分の愛する要求も教会の法律より重要です。イエス様の教えです。けれども私たちはイエスの弟子としてイエス様の望みを探します。イエスの望みを分かって従えば、私の決心はイエスの決心です。その場合、人の子は安息日の主であるという本当の意味にあります。これはイエス様の決心です。私だけではない。これは成熟している信者たちのための話です。深く識別する人々。深く識別できない人々は法律してがなければない。将来教会にはその問題にありました。未熟した信者たちも全然法律に従うようになりました。パウロはいろいろなことを教えなければならなかったその時。例えば次は他の人がある行いを罪だと思う場合どうするでしょうか。将来教会には人々は信者たち、彼らは神々に肉を捧げていました。捧げられた肉は後に肉さんを売っていました。そして信者たちはこの肉を食べてはいけないでしょう。偶像に捧げたものだから。教会にはその問題ありました。ある人は偶像はないでしょう。
他の神々いないでしょ、食べてもいい。いえ、偶像に捧げるものはいけない。そうパウロに聞きました。パウロは偶像はないけど、悪霊に捧げられたものだから、ちょっと悪魔もらい必要です。食べてもいい。けども、罪だと思う人々の前で食べてはいけない。そうすれば彼らは罪を犯してもいいと思うようになるでしょう。けれども、確信が必要です。これはいけない、これは罪じゃないことを確信する心必要です。確信がなければ、どのことをしても、いや、罪を犯します。パウロはいろいろ教えました。例えば次は、どうして私の自由が他人の良心によって左右されることがありましょう。そして、すべてのことが許されているが、すべてのことが益になるわけではない。すべてのことが人間を作り上げるわけではない。これは確信の話。あなたは持っている確信を自分自身のために神の御前に持ち続けなさい。行おうと決心したことについて心に疑いを持たない人は幸いです。疑いを持ちながら食べるものは実は確信に基づいていないので罪に定められます。確信に基づいていないことは全て罪なのです。これを行えば罪かどうかわからない場合にすれば罪を犯します。確信にいつも必要です。他の人々にとってそれは罪の場合、本当に何回も確信を頼まなければならない。悪霊はそれをあなたから取り除きたいから、みんなそれは罪だと思うでしょう、あなたは悪いでしょう、何回も聞かなければならない。これ確かめる印頼まなければならない。確信あれば、それはイエス様の決心です。イエス様主の安息日です。安息日の主です。そして、主の霊のおられるところには自由があります。ある信者たちは何でもいいと思った。そうパウロこう書きました。兄弟たち、あなた方は自由を得るために召し出されたのです。ただ、この自由を肉に罪を犯せる機会とせずに、愛によって互いに使いなさい。自由な人として生活しなさい。しかし、その自由を悪事を追い隠す手で立てたとせず、神のしもべとして行動しなさい。私たちは自由にあるはずです。若者たち、未熟した人々だけ外側の法律に従うはずです。私たちの法律は内面の導きです。聖霊に導くはずです。時々、99% はそれは社会のことと教会のことです。1% は時々あるアブラハム、マリア様、ペテロのように他の人賛成することできない。確かめる印必要です。そして確信が必要です。そのするため。これで私たちはちょっと休息します。10分ぐらい今
3時5分、前3時5分後にまた続きます。